私たちは政界から裏金議員を一掃せねばなりません。岸田内閣の責任は極めて重大。一刻も早く内閣総辞職を求めます。国民の信頼を著しく損なったことに対しては猛省しなければならないと考えます。今後必ずや国民の信頼回復を実現すべく最大限の努力を積み重ねていくことをお誓いを申し上げます。今日の衆議院本会議、立憲民主党が内閣不信任案を提出。しかし先ほど自民党などの反対多数で否決されました。自民党を揺るがす政治資金パーティーをめぐる裏金問題、新たに安倍派の一部議員がキックバックされた資金を秘書の給料などに使っていたことが判明。特捜部には何とご説明されていますか。臨時国会の閉会を受け、東京地検特捜部は今後議員数十人からの聴取も視野に本格捜査を進める方針です。一方、安倍派から4000万円を超えるキックバックを受け取ったとされる愛知3区が地盤の池田義孝衆院議員、今日も体調不良を理由に本会議を欠席。適切に対応する旨のコメントを事務所を通じて出したのみで、いまだに自らこの問題を語ることはありません。一方で池田議員の政治団体の収支報告書が今月8日付で訂正されていたことが判明。2022年分の報告書には安倍派の政治団体清和政策研究会から500万円寄付されたとの記載が新たに追加されました。訂正額は2021年で1330万円、2020年で1378万円と3年間でおよそ3200万円。東海テレビの取材に対し池田議員の事務所は今日、記載をしていなかったことを認め、党から安倍派を経て支払われる政策活動費であると認識して受領し、政治資金収支報告書には記載していませんでしたなどとコメントしています。地元の有権者は呆れますね。もっとしっかり市民のことを考えてやっていただきたいですね。出てきてちゃんと話はすべきだと思いますね。そういう責任が政治家にあると思います。また同じく安倍派で岐阜県選出の大野康忠参院議員にも5000万円を超えるキックバックを受け取った疑いが。捜査に協力して一つ一つ丁寧にまた皆様にご説明できる時が来ましたら、しっかりと説明をさせていただきたい。パーティー券の収入だとかそういった会計は全て秘書の方が担当されていますか。すみません、そういうことも含めて今捜査中ということでありますので。